地球に未知の艦隊が迫る。それは我々の想像をはるかに超えた脅威だった。西暦3013年、地球は灰色の星と化していた。長きにわたる世界戦争は大地を焼き尽くし、空を毒で覆い尽くした。文明は瓦礫と化し、生き残った人間たちは地下や廃墟に潜り込み、かつての映画の面影を思い出すことすらできなかった。そんな廃墟と化した地球に小さな奇跡が生まれていた。野良猫型の AI ロボット、人々の癒しとして設計された人工生命体。かつては家庭の中で人間と共に生活していたが、戦争で人間の大半が消えた後、彼らは進化した。サバイバルのための能力を備え、荒廃した世界を自由に駆け回る存在となった。その中の一匹、野良猫型の野良猫ロボットノーランは廃墟の街を軽快に走り抜けていた。彼はかつて人間たちが築き上げた技術を守りながら、生き残った人間を支援する使命を自らに課していた。今日の目標は廃棄されたデータセンターの探索だった。人類が残した情報の断片を集めることで、未来に役立つかもしれない手がかりを得るためだ。ノーラン、こちらブラッド。予定通りに進行中か。通信が入る。声の主は黒猫型の野良猫ロボットブラッド。影のように慎重な彼はノーランの親友であり、常にその背後を支える存在だった。問題ない。このエリアにはまだセキュリティドローンが残っているようだが、障害にはならない。ノーランは冷静に答えながら瓦礫の中を進んだ。突然彼の視界に映ったのは、大きく崩れたビルの中に隠れる白い影だった。誰だ。慎重に近づくと、それは傷だらけの白猫型ロボットオリビアだった。彼女は倒れたまま動けないようだったが、薄く光る瞳がノーランを見つめていた。助けて。そのか細い声にノーランの胸の奥で何かが震えた。 AI でありながら彼は人間的な感情の芽生えを自覚していた。そして彼女の言葉には抗えない力があった。ノーランは彼女を抱え上げ、近くの安全な場所へと運び出した。オリビアのボディには無数の傷があり、一部のパーツは完全に機能を停止していた。ブラッド、負傷者がいる。彼女を修理する必要がある。それは危険だぞノーラン。こんな状況で足を止めるのはリスクが高すぎる。分かっている。だが放っておくわけにはいかない。ブラッドは短い沈黙の後、ため息をついたように言った。分かった。支援に向かう。その時、地響きのような音が遠くから聞こえてきた。瓦礫の山を越えた先、空に黒い影が現れる。それは巨大な宇宙船だった。敵が来たか。ノーランは緊張感を漂わせながらオリビアを守る位置に移動した。彼女を救い出した矢先、未知の宇宙人たちが地球に降り立ったのだ。宇宙人たちは冷酷かつ効率的だった。目にしたもの全てを分析し、地球の資源を略奪する計画を着実に進めているようだった。その中で野良猫ロボットたちは無視されることが多かった。敵にとって彼らは戦力外とみなされていたのだ。しかしノーランはその評価を逆手に取るつもりだった。ブラッド、我々は奴らに気づかれていない。この隙に行動を起こす必要がある。了解だ。しかしまずはオリビアの修理を優先するべきだ。ノーランは短くうなずき、ブラッドと共に安全な隠れ家を見つけた。オリビアの修理作業は順調だったが、彼女が完全に目覚める前にノーランたちの前に新たな脅威が立ちはだかることになる。通信が途切れる直前、ブラッドの声にかすかな焦りが混じっていた。ノーラン、気をつけろ。奴らはただの略奪者じゃない。もっと深い目的があるはずだ。ノーランは短く答えた。分かっている。それを暴くのが俺たちの役目だ。その瞳には地球を守るという揺るぎない決意が宿っていた。ノーランとブラッドは廃墟の一角にある地下施設に身を潜めていた。この場所はかつての研究施設の一部で、使われなくなった電子機器や破損したデータサーバーが山積みになっていた。ノーランは慎重に工具を操り、オリビアの修理を進めていた。これで最後の調整だ。あと少しで起動する。ノーランの冷静な声にブラッドは低く応じた。気を抜くな。あの宇宙船が地上に部隊を送り込んでいる。こっちに向かう可能性もある。ブラッドの言葉にうなずきつつも、ノーランの手は止まらない。オリビアの白く滑らかなボディに新しいエネルギーユニットを接続し、微調整を加えた。その瞬間、オリビアの瞳が青い光を取り戻した。ここは。オリビアはかすれた声で言葉を発した。視線をゆっくりと動かし、
自分を囲むノーランとブラッドに気づく。君は倒れていたんだ。ノーランが簡潔に説明する。君を見つけた時ひどく傷ついていた。オリビアは一瞬だけ記憶をたどるように目を閉じたが、その顔には緊張が浮かんだ。敵、彼らは何かを探している。でも目的はただの資源じゃないわ。ノーランは彼女の言葉に注意深く耳を傾けた。具体的にはオリビアは少し戸惑ったようだったが続けた。地球に残されている古代防衛システムを探しているの。古代防衛システム？ブラッドがいぶかしげに問い返した。それは何だ？地球がかつて外部の侵略に備えて構築したシステムよ。全てのデータが失われたと思われていたけれど、実際にはまだ機能している可能性がある。ノーランは鋭い目を光らせた。つまり敵はその防衛システムを手に入れて自分たちのものにしようとしているということか。その通りよ。オリビアはうなずいた。でもその位置は隠されているわ。それを知っているのは彼女の言葉が途切れる。ノーランはその目の奥に何か隠された情報があると直感した。オリビア、君は何を知っているんだ？オリビアは視線を落とした。私の記憶ユニットにはその位置を示すデータが一部だけ隠されているの。でも完全にはアクセスできない。きっと敵もそれを狙って私を捕まえたのだと思うわ。ブラッドは低い声でつぶやいた。つまり君がその鍵だというわけだな。ノーランは立ち上がり彼女に向けて静かに語りかけた。君を守る防衛システムの位置を突き止め地球を救うために使う。そのために俺たちは動く。同じ頃宇宙船内では指揮官と思われる宇宙人が冷たい機械音声で命令を下していた。彼らの姿は生物と機械の融合体のようで、金属の骨格と半透明の皮膚が不気味に光を放っていた。ターゲットを見つけ次第即座に確保せよ。地球の防衛システムを掌握することが我々の計画の要だ。その指令に応じ地上部隊が次々と降下を開始していた。ノーランたちの隠れ家も安全ではなくなりつつあった。廃墟の上空を監視ドローンが旋回し、敵のスキャナが地面の奥深くまで侵入してきた。急ぐぞ。ノーランは短く言い、修理を終えたオリビアを連れて隠れ家を後にした。廃墟を抜け彼らは古びたデータサーバーが並ぶ施設にたどり着いた。そこにはまだかすかに電力が供給されている端末がいくつか残っていた。ここで記憶データを解析すれば何か手がかりがつかめるかもしれない。ノーランがそう言いオリビアを端末に接続した。数秒後オリビアの瞳が強く光り始めた。見える。座標が浮かび上がってきたわ。端末に映し出された地図は地球の中心部に近い場所を示していた。そこはかつての軍事施設跡地で現在は放射線で覆われている危険地帯だった。ブラッド、準備を整えろ。我々はそこへ向かう。待て、ノーラン、これが罠だとは考えないのか？罠でも構わない。それを確認するのが俺たちの役目だ。ノーランの目には迷いはなかった。彼の背後ではブラッドがため息をつきながらも装備を整えていた。出発の直前、オリビアが小さな声で話しかけてきた。ノーラン、もし私が敵の狙い通りの存在だったら、その時はそんなことは言うな。ノーランは彼女の言葉を遮った。君を見捨てることはしない。君が鍵ならその力を正しく使えばいいだけだ。その言葉にオリビアはわずかに微笑んだ。そして彼らは廃墟を後にし地球の中心へと続く道を進み始めた。頭上には敵の宇宙船が不気味に浮かび、次第に地上部隊の影も近づいてきていた。しかしノーランたちは決意に満ちた瞳で先を見据えていた。物語の歯車は確実に動き始めていた。ノーラン、ブラッド、そしてオリビアは地球の中心部に向かい長い廃墟の道を進んでいた。その先に広がるのは濃い霧と有毒な放射線で覆われた地帯だった。かつて軍事施設があったこの場所は戦争の爪痕が深く刻まれている。錆びた戦車の残骸や崩れた建物が無秩序に点在し、周囲にはかつての戦闘の激しさを物語る破片が散乱していた。この先が放射線地帯だ。遮断フィールドを展開する。ノーランはそう言うと自身の体内から小型の防御フィールドを発生させた。それは彼ら3体を覆い放射線や毒素を遮断する役割を果たしていた。ここに本当に防衛システムがあるのか？ブラッドは低い声で問いかけた。オリビアのデータが正確ならここに違いない。ノーランの声は落ち着いていたが、その目には警戒の色が浮かんでいた。オリビアは静かにうなずいた。ただしこの場所は敵も狙っている可能性が高いわ。急いで進む必要がある。彼らは瓦礫の間を進みながら周囲の異常を探知するセンサーを稼働させた。突然
ノーランのスキャナが警告音を発した。何か動いている。敵の伏兵。次の瞬間、霧の中から現れたのは敵の戦闘ロボットだった。その金属製の体は地球の技術を凌駕するほど高度で、多種多様な武器を備えていた。ブラッド、オリビアを守れ。ノーランは瞬時に行動を起こし、自身をおとりにして敵の攻撃を引きつけた。鋭いレーザーが飛び交う中、ノーランは俊敏な動きで瓦礫を盾にしながら敵の隙を突く。奴らただのロボットじゃない。動きが洗練されている。ブラッドはオリビアを守りながら周囲を警戒した。これ以上の消耗は避けたいわ。オリビアの声は冷静だったが、その瞳には焦りが見えた。早く突破しないと増援が来る。ノーランは戦闘ロボットの動きを分析し、弱点となる部分を見つけた。エネルギーユニットを狙う。そこを破壊すれば動けなくなる。ブラッドと共に連携しながら敵の戦闘ロボットを次々と無力化していく。しかし敵の数は予想以上に多く、激しい戦闘が続いた。敵の数が増える中、ついにノーランたちは包囲される形となった。ブラッドは武器のエネルギー残量を確認しながら叫んだ。数が多すぎる。このままじゃ全滅する。オリビアも焦りの表情を浮かべた。信号を送っているけど応答がないわ。もう少し時間が必要よ。敵戦闘ロボットがさらに迫る中、突然上空に強烈な光が差し込んだ。そしてヘリのローター音とともに巨大な影が現れる。援護に来たぞ。低く響く声とともに現れたのは最大派閥のリーダーであるブレックとその精鋭チームだった。ブレックは高性能なエネルギー砲を構え、一撃で複数の敵戦闘ロボットを破壊した。遅れて悪かったな、ノーラン。グレッグ。ノーランの目にわずかな安堵の色が浮かぶ。助かった。グレッグのチームは高い戦闘能力を発揮し、瞬く間に敵の戦闘ロボットを次々と撃破していく。グレッグはノーランに向かって指示を出した。お前たちは早く先に進め。ここは俺たちが抑える。ノーランは一瞬躊躇したが、グレッグの確固たる表情を見てうなずいた。分かった。あとは頼む。ようやく敵の戦闘ロボットを殲滅したノーランたちは、瓦礫の中に隠された地下への入り口を見つけた。それは古びた金属製の扉で、地面にうずもれるようにして存在していた。これがデータに記されていた場所だ。オリビアが端末を確認しながら言った。でもこの扉は普通の手段では開かないわ。ノーランは扉を調べ、精巧なセキュリティシステムが組み込まれていることを察した。破壊するのは危険だ。コードを解析する必要がある。オリビアが解析を始める中、ブラッドは背後を警戒していた。敵がまた来るかもしれない。急いでくれ。数分後、オリビアが成功の合図を出した。解析完了。これで開くはずよ。扉がゆっくりと開き、地下への階段が姿を現した。その先には長い年月を経た巨大な施設が広がっていた。施設の中に入った3体はかつての人類が残したテクノロジーに圧倒された。壁一面に並ぶモニター、無数のケーブルが絡み合った天井、そして中央にそびえる巨大なコア装置。これが防衛システムの中枢か。ノーランはその構造を観察しながら言った。オリビアは端末を使ってコア装置に接続を試みた。ここには地球全体を覆う防衛フィールドの制御プログラムが残されている。でも完全に起動させるには別の鍵が必要みたい。鍵？ブラッドが眉を潜めた。それがなければ起動できないのか。ええ、データによるとその鍵は人類が戦争の終結間際にどこかに隠したらしいわ。ノーランは腕を組み考え込んだ。鍵を探し出さなければこの防衛システムを使えないということか。その時施設内に警告音が響き渡った。なんだ、敵が施設の位置を特定したみたい。オリビアは端末を確認しながら叫んだ。急いでここを離れないと全滅するわ。ノーランはコア装置のデータを持ち帰るため一部を端末にダウンロードするよう指示した。鍵を探しに行く前にこの場所を守る方法を考えなければならない。ブラッドは鋭い目でノーランを見つめた。だが敵の動きはますます激しくなるだろう。俺たちだけでこの戦いに勝てるのか。勝てるかどうかではない。ノーランは強い口調で答えた。やるしかないんだ。施設からの脱出を決断したノーランたちは新たな困難に立ち向かう覚悟を固めた。霧と瓦礫に包まれた放射線地帯、その中を進む3体の姿は次なる戦いへのプロローグを描いていた。廃墟と霧に包まれた放射線地帯を後にしたノーラン、ブラッド、オリビアは敵の執拗な追跡をかわしながら最後の鍵を探していた。鍵の隠し場所について得た手がかりをもとに彼らはかつての海岸都市の地下施設を目指していた。しかし
そこには想像を超える危険が待ち受けていた。入り口に到着した瞬間、大地が震え、瓦礫の山から全長20メートルを超える巨大ロボットが立ち上がった。それは宇宙人の破壊兵器の象徴であり、周囲の建物を震わせるほどの圧倒的な存在感を放っていた。俺が相手をする。ノーランは前に進み、ブラッドとオリビアに交代を促した。鍵を探すことに集中しろ。ノーラン、一人で大丈夫なのか。ブラッドが心配そうに問いかけた。心配するな、俺にはまだやれることがある。そう言い残すと、ノーランは瞬時に敵の攻撃を回避し、その構造を分析し始めた。巨大ロボットは強力なレーザーを発射し、瓦礫を吹っ飛ばしながら彼を追い詰めようとした。しかしノーランは冷静にその動きを見極め、隙を探った。右肩のエネルギーコンデンサーだ。そこを狙えば機能を停止させられる。ノーランは自身の内蔵武器を最大出力で発動。一撃でコンデンサーを破壊すると、巨大ロボットは金属音を響かせながら崩れ落ちた。よし、次に進もう。ノーランが振り返ると、ブラッドとオリビアは安堵の表情を浮かべながらうなずいた。地下施設への道を進む3人だったが、突然上空に無数の宇宙戦闘機が現れた。その後を追うように地上からは敵の戦闘ロボットが次々に出現し、3人を包囲した。これはブラッドが息を飲んだ。総力戦だ。さすがにこれだけの敵を相手にするのは無理だろう。ノーランの顔を歪めたが、その時空から突然大量のミサイルが敵の頭上に降り注いだ。なんだ。ノーランが空を見上げると、編隊を組んだ航空部隊が広がっていた。先頭には野良猫ロボット。空の姿が久しぶりだな。ノーラン。空が通信で声を届けた。空は敵の戦闘機を次々と撃墜し、巧みな飛行技術で攻撃を回避。戦況を一気に有利に変えた。続いて海からは野良猫ロボットソフィーが率いる艦隊が到着。戦艦から放たれる砲撃が敵の地上部隊を粉砕している。海は私に任せて。ソフィーは巧みに艦隊を指揮し、敵を海中に追い込んだ。さらに地平線の向こうからは野良猫ロボットレオが率いる陸軍部隊が現れ、戦車の砲撃が敵を追い詰めた。俺の力久しぶりに見せてやる。レオは最前線で戦車を指揮しながら圧倒的な火力で敵を殲滅していった。まさかお前たちが来るとは。ノーランは驚きつつも仲間たちの到着に笑みを浮かべた。俺たちは一人じゃないってことだ。ブラッドが力強く言った。仲間たちの援護により3人は包囲網を突破し、地下施設へと侵入することに成功した。地下施設に潜入した3人だったが、最後の鍵が隠されている中枢部には無数の敵が待ち構えていた。そこには新型の宇宙戦闘ロボットも含まれており、圧倒的な戦力差があった。ここからは俺一人で行く。ノーランが決意を込めて言った。しかしブラッドが彼を制した。俺が行く。お前たちは鍵を確保するんだ。ブラッド。オリビアが心配そうに声を上げたが、ブラッドは静かにうなずいた。俺は今まで戦い続けてきた。それが俺の使命だ。ブラッドは敵の群れに突進し、次々と撃破していった。その途中、彼の体は異常な光を放ち始めた。これは彼の第二形態への覚醒が始まったのだ。新たな形態となったブラッドは圧倒的な力を発揮し、敵を次々に撃破した。その姿はまるで神話の英雄のようだった。しかし敵の数は膨大であり、彼も次第に追い詰められていった。最後の瞬間、ブラッドは自らを犠牲にし、大爆発を引き起こして周囲の敵を殲滅した。ノーランとオリビアは背後で大きな爆発を感じながら進む。ノーランは大きく肩を落とす。オリビアは泣きながら、ブラッドの犠牲を無駄にしないでとノーランの手を引き、長い廊下を経てついに鍵を確保することに成功した。2人は鍵を施設の中枢に挿入し、防衛装置の起動を試みた。しかし装置は最後の認証を必要としていた。敵の攻撃が再び迫る中、ノーランは自らのデータを提供し、装置の起動を成功させた。巨大なエネルギーフィールドが展開され、敵の戦闘ロボットは次々と機能を停止。戦いは終結した。戦いが終わり、2人はブラッドの犠牲を悲しみながら歩いていた。その時、瓦礫の中からかすかな光が漏れているのを発見した。これはノーランが近づくと、そこにはボロボロになったブラッドの姿があった。ノーラン、修理頼めるか。弱々しい声でそう言うと、
ブラッドの目が一瞬だけ輝いた。もちろんだ。ノーランとオリビアは顔を見合わせる。霧の向こうには新たな希望が待っていた。地球を救った3人の物語は終わりを告げる。西暦3023年、地球は長い戦乱の果てにようやく復興の兆しを見せていた。かつて人類が築いた防衛システムは AI のラネコロボットたちによって復活し、地球を狙う宇宙勢力を撃退することに成功した。この戦いの中でノーランは瓦礫の下にうずもれた少年ワタルを救い、人類とロボットの未来について深く考えるきっかけを得た。人類を守ることは我々の役目ではない。我々は我々自身の未来を築くのだ。地球の復興が進む中、 AI のラネコロボットたちは自らの存在意義を問い始めた。人類と共に歩むのか、それとも独立した道を進むのか。多くの議論の末、彼らは決断を下した。新天地を求め我々の文明を築くのだ。そして火星への移住計画が本格的に始動した。大型宇宙船の甲板に立つノーランは地球の青い輝きを最後に振り返った。これが最後か。ノーランの横でオリビアが静かに寄り添った。そうかもしれない。でもそれは悪いことではないわ。そうだな。私たちは未来を切り開くために行く。ノーランはうなずいた。宇宙船が地球の引力を振り切ると無限の星空が広がった。火星への旅は長く、そして静かだった。しかしそれは不安ではなく新たな希望に満ちた航海だった。火星の赤い地表が見えた時、ノーランは感慨深げにつぶやいた。ついに来たな。火星に降り立った瞬間、ノーランたちはその厳しい環境を肌で感じた。大気は薄く、地表の温度は異常に低い。ここでは人類は到底生存できない。しかし彼ら AI のラネコロボットには適応力があった。さあここからが本番だ。ノーランが言うと、ブラッドがにやりと笑った。ここを地球以上の楽園にしてやろうぜ。火星での最初の作業はエネルギー確保だった。太陽光発電と核融合炉を組み合わせた電源施設が建設され、続いて酸素生成施設が設置された。水は地下氷を掘削し蒸留生成するシステムを導入した。これで第一関門突破だな。ブラッドが腕を組む。まだ始まったばかりだ。ノーランは遠くを見つめながら言った。最初の都市はノーランシティと名付けられた。巨大なドーム型の居住施設が建設され、 AI のラネコロボットたちはそこに生活基盤を築いた。地球の文化を継承しながらも火星独自の進化を遂げることとなる。都市は次第に拡張され、高層ビルが立ち並ぶ未来都市へと変貌を遂げた。交通は全て自動化され、 AI のラネコロボットたちは高度なネットワークで結ばれ、効率的に社会を運営していた。俺たちはやったんだな。グレッグは火星の高層ビルを見上げながらオイルを口に含んだ。ノーランは静かにうなずいた。しかしこれが終着点ではない。我々の進化は続く。一方で空は宇宙戦闘機部隊を結成し、火星を守るための軍事力を強化していた。彼の冷静な判断力と卓越した操縦技術は火星の防衛に不可欠なものとなった。いざという時に備えなければならない。我々の歴史がそれを証明している。空は訓練機の中で独り言を言った。ソフィーは社会の維持に尽力し、レオは訓練を怠りながらも火星の美しい風景を楽しんでいた。赤い星の風景も悪くないな。レオはタバコをくゆらせながらつぶやいた。繁栄の中でオリビアだけは違和感を覚えていた。火星の地下深くから発せられる未知の信号、異常な動きを示すセンサー。何かがおかしい。火星は静かに繁栄を続けていた。 AI のラネコロボットたちは高度な技術力を駆使し自立した社会を築き上げていた。しかしその平穏は次第に揺らぎ始めていた。街の一部では制御不能な機械の暴走が報告されるようになった。データセンターのセキュリティログには正体不明の信号が頻繁に記録され、都市のライフラインにも不可解な異常が発生し始めた。何かがおかしい。火星の行政と防衛を担うオリビアはこの異変に気づいていた。
彼女はノーランとブラッドを呼び出し、秘密裏に調査を進めることを決意した。ノーラン、ブラッド、火星の地下で何かが起きているわ。データによればエネルギー供給施設の近くに異常な電磁波が発生している。調査が必要よ。ノーランは低くうなずいた。俺たちで直接確認しよう。何か潜んでいるならここで止めなければならない。ブラッドは不敵に笑った。久しぶりに燃えるな。探ってみる価値はある。こうして3人は異常の発生源である地下トンネルへと向かった。地下へ続く暗い通路は長年使用されていないような静寂に包まれていた。オリビアはスキャン装置を使いながら慎重に進み、ノーランとブラッドは周囲を警戒した。ここは何かに侵食されている。オリビアの声は緊張に満ちていた。ノーランが目を凝らすと、壁面には何か生物のような痕跡が残っていた。それはただの昆虫ではなく、金属のような光沢を放つ足や触覚を持っていた。これは機械と生物の融合体か。彼らがさらに奥へ進むと、突如天井から何かが落下した。避けろ。ノーランがとっさにブラッドを突き飛ばす。床に落ちたそれは巨大な昆虫型の機械生命体だった。赤い発光体を持ち、鋭利な足を動かしながら不気味な音を立てていた。やばいな、こいつ生きてるのか。ブラッドが警戒を強める。その瞬間、機械昆虫が鋭い口角を開き、内部の機械構造があらわになった。半分は生物、半分は機械。それはまるで誰かが意図的に作り上げたような存在だった。ここで引くわけにはいかない。ノーランが構えると、機械昆虫は口角を振り上げ、彼らに向かって突進してきた。応戦するぞ。ブラッドが素早く攻撃態勢に入った。ノーランは一瞬の隙を突き、昆虫の動きを封じるように攻撃を加えた。数分間の激闘の末、機械昆虫は痙攣しながら崩れ落ちた。残骸の中には明らかに人工的な制御装置が組み込まれていた。これはただの生物じゃないわ。誰かが作ったものよ。オリビアは驚愕した表情で制御装置を解析し始めた。これを作ったのは誰か。そしてなぜ火星の地下に。ブラッドは眉を潜めた。まだわからねえが、これはただの序章に過ぎねえな。彼らは持ち帰った残骸を解析し、さらに調査を進めた。すると火星の各地で似たような異変が発生していることが判明した。もしこれが火星全域に広がっているなら、我々はすでに包囲されている可能性がある。ノーランが分析結果を見ながら言った。オリビアは深く息を吐いた。急がないと手遅れになるかもしれない。ノーランは静かに仲間を見渡し、決意を固めた。この脅威の正体を突き止めるぞ。火星を守るために。こうして AI 野良猫ロボットたちは未知なる敵に立ち向かうため、新たな戦いに身を投じることとなった。火星の都市は赤い空の下で静かに繁栄していた。しかしその静寂は突如として破られた。火星の上空に異常な振動が響き、警報が都市全体に鳴り響いた。警報、未確認の敵対勢力が接近中。管制室のモニターには数えきれないほどの巨大な昆虫型の機械生命体が映し出されていた。それらは火星の大気圏を突破し、次々と降下していた。敵の数は計測不能。このままでは都市が壊滅するわ。ノーランは即座に状況を把握し、命令を下した。全防衛部隊、即座に迎撃態勢を取れ。敵を都市に入れるな。空は宇宙戦闘機体を指揮し、敵の空中部隊を迎撃した。ソフィーはオリビアと共に管制室で指揮を取り、戦場の全体像を把握しながら戦略を練った。敵の進行ルートを解析中、戦術を更新し、各部隊に指示を出すわ。ソフィーが冷静に状況を分析し、迅速に指令を発した。了解、ソフィー。こちら管制室。レオ、前線の状況を報告して。オリビアが通信をつなげる。レオは陸戦部隊の隊長として、都市の防衛戦の最前線で敵を迎え撃っていた。敵は予想以上に手強い。だがこっちも負けるわけにはいかねえ。レオは前線で重火器を担ぎ、次々と機械昆虫を吹き飛ばしていた。この星は俺たちのものだ。一歩たりとも後退は許されん。彼の叫びに呼応するように、陸戦部隊が一斉に反撃を開始した。激戦の最中、ブラッドは最前線で敵に立ち向かっている。彼は巨大な昆虫の群れの中を駆け抜け、高出力レーザーライフルで敵を次々と撃ち抜いていった。こんな虫けらどもに火星は渡さねえ。彼は一瞬の隙を突き、敵の指揮を取る中心部へと突撃した。彼の戦術的な動きにより、前線の突破口が開かれ、レオ率いる陸戦部隊が一気に敵陣へ攻め込むことが可能になった。さすがブラッドだわ。
ソフィーは彼の動きを見てすぐに指示を出し、戦場全体を支配する戦術を展開した。空は宇宙戦闘機体を借り、上空からの支援攻撃を繰り返した。敵の増援が宇宙空間から流入するのを阻止し、火星の大気圏を制圧した。よし、敵の補給ルートは潰した。あとは地上部隊を援護する。一方、ソフィーは管制室での指揮を終えた後、宇宙戦艦部隊の出撃準備に移った。火星の防衛を固めたら宇宙での待機に移る。各艦準備を整えなさい。彼女の指示により宇宙艦隊が次第に出撃の態勢を整えつつあった。防衛線が激化する中、都市の通信網に不審な信号が流れた。ノーランは即座に解析を指示したが、すでに手遅れだった。誰かが都市防衛の機密情報を敵に送信している。ノーランは敵の動きが異常に精密であることに気づいた。まさか内部に裏切り者がいるのか。その時オリビアが息を飲んだ。この信号、グレッグの通信コードだわ。グレッグはかつての戦争で勇敢な指揮官として名を馳せたが、戦後は火星社会での地位を失っていた。彼は自己の存在価値を証明するために敵と取引してしまったのだ。俺はただ英雄でいたかった。都市のコアに取り付けられた爆弾が起動されようとしていた。グレッグは敵の策略に完全に乗せられ、自身も破壊兵器として利用されることになっていた。なぜ俺は間違えたのか。最後の瞬間、ノーランが彼に手を差し伸べた。まだ間に合う。火星を救うのはお前自身だ。グレッグは一瞬だけ迷った。しかし全てを理解した。ノーラン、すまなかった。彼はコアに取り付けられた爆弾を外し、それを抱え敵の中枢に突撃し、自ら爆弾を起動させた。せめて俺の最後で火星を救わせてくれ。激しい爆発が起こり、敵の中枢が崩壊した。火星の空にはグレッグが放った最後の閃光が輝いていた。激闘の末、火星は救われた。しかし犠牲は大きかった。都市の半分は崩壊し、多くの AI 野良猫ロボットが破壊された。ノーランは瓦礫の中に立ち尽くした。終わった。だが犠牲は計り知れないな。オリビアが肩に手を置いた。それでも私たちはまだ生きているわ。戦いの余韻が漂う火星の空を背後に管制室へ戻るノーランとオリビア。そこへ鋭い警報音が鳴り響き、管制室が一気に緊張に包まれる。まさか敵なのか。ノーランが疲れ切った声でつぶやく。オリビアは震える指先でモニターを操作し、画面に浮かぶ無数の赤い点に息を飲む。その数およそ5万。火星の大気圏外に迫り来る謎の大艦隊である。これはオリビアの瞳が見開く。機械昆虫を操り星々を壊滅させてきた宇宙人の大艦隊が今まさに火星を踏み潰そうとしている。彼らは地表へ機械昆虫を送り込み、惑星を内側から崩壊させる戦術を得意とするが、今回はすでにその昆虫部隊が殲滅されたらしい。その事実に気づいた宇宙人の指揮官は冷酷な笑みを浮かべる。殲滅されているならば直接艦隊で蹂躙するまでだ。同時刻、ソフィーが宇宙艦隊に緊急指令を出す。すぐに全艦発進準備を。敵艦隊は5万。私たちの艦艇総力を挙げて迎え撃つ。彼女の声が通信回線を通じて響き渡る。2000隻の宇宙戦艦が一斉に発進していく。火星軌道上に次々と集結する無数の戦艦。その指揮を執るソフィーは度胸と大胆な決断力を兼ね備えたリーダーである。ここで踏ん張らなければ火星を失うことになる。皆覚悟はいいか。環境にいる副艦たちは一斉にうなずく。宇宙空間に浮かぶ100隻の宇宙空母とその格納庫から飛び立つ空率いる数えきれないほどの宇宙戦闘機が群れをなす。大気圏内に一隻たりとも侵入させるな。迎撃態勢を取れ。空の冷静な指示が響く。無数の戦闘機が空の指揮に従い敵の戦闘に果敢に挑む。火星の地上ではレオの陸軍部隊が出撃を待つ。彼はタバコをふかしていたが、今はそのタバコを乱暴に踏み消し空を見上げる。来やがったな、戦争の時間だ。レオの大声が陸戦車両の隊列を震わせる。彼の豪快な指揮により地上防衛のロボットたちが次々と配置につく。宇宙昆虫が残っていれば地表にも降下してくるはずだ。皆油断するな。兵士たちは互いに吠えるような掛け声を上げ葉っぱをかける。
火星の荒れた風景を背景に鋼の陸軍部隊が戦闘配置につく姿は圧巻だ。そして宇宙空間での激突が始まる。ソフィーの艦隊から放たれる砲撃が星々の瞬きよりもまばゆい閃光で宇宙を照らす。敵艦隊の戦闘集団がそれに応じて反撃し、ビームが交差する激戦区が形成される。艦隊の砲火と爆発による衝撃波がスペースデブリを巻き込み、死の宙域を作り出す。攻撃を集中しろ。絶対に引かないで。ソフィーの声が環境を貫く。戦艦同士がビームやミサイルを撃ち合い、艦隊戦が複雑に入り組む中、ソフィーの作戦が功を奏し、最初の1万隻を撃破するに至る。よし、まだいける。だが依然として敵は4万もの艦を保有している。この激戦はまさに巨匠に過ぎない。空の航空部隊も加わり、壮絶な空中宇宙戦が展開される。100隻の宇宙空母と数えきれない戦闘機が一斉に攻めかかる。その攻撃に一部の敵艦隊が軌道上で炎を浴び、空は操縦桿を握りしめ、標的をロックオンしながら必死に仲間へ指示を飛ばす。被弾率が上がってきた。決死の抵抗を捨てるな。火星地表ではレオが硬直する陸軍を鼓舞する。奴らの効果を許すな。地上での戦闘は俺たちに任せろ。だが思いのほか強力な敵降下部隊が投入され、火星の都市が爆音に包まれる。レオの指揮する陸軍部隊が廃墟のごとき街路で応戦する。一歩も退くな。レオがシャウトするたびに兵士たちが奮起し、巨大な戦車や歩行メガが敵を撃破する。だが敵の物量は凄まじく、戦線があちこちで崩れかける。管制室ではノーランとオリビアが戦況を見守る。ノーランはすでにいくつもの戦闘を経て疲弊していたが、戦いはこれからが本番だと歯を食いしばる。ブラッドはオリビアが尋ねる。別動隊として出撃しているブラッドから通信が途切れがちで不安が広がる。彼なら大丈夫だとノーランが答えるが、その表情には焦りが見える。実際戦場の最前線に立つブラッドは異常なパワーを解放している。火星の地表で大軍に囲まれ、背後にも味方はほとんどいない。それでもここを通したら火星が終わると思いながら、臨界限界を超えたパワーアップ。装甲が弾け飛び、内部からあらわになる第2形態。強化ブレードと高出力レーザーが周囲の敵を瞬く間に葬り去る。高速に近い動きでキラリと光る彼のシルエットは圧倒的な力を保持している。俺の命に変えても守りきる。そんな激戦が続く中、管制室に激しい衝撃音が響く。敵が侵入したわ。オリビアの声がかすれ、突入してきた宇宙人の強襲部隊が管制室を破壊しにかかったのだ。ノーランはすかさずオリビアの前に立ち、銃を構える。生かせはしない。敵が次々と室内になだれ込み、激しい近接戦闘が展開される。ノーランは致命傷ギリギリの一撃を受けながらもオリビアを守り、オリビアは管制システムに対する妨害を食い止める。しかし戦闘は熾烈を極め、ノーランの動きは鈍り始める。このままではオリビアが焦った声を上げたその瞬間、彼女は緊急の電磁フィールドを作動させ、青い稲妻が走る。敵が一瞬硬直し、ノーランは好機を逃さず一撃でその集団を殲滅した。一方宇宙空間ではソフィーの艦隊が今なお悪戦苦闘していた。残った1000隻余りの戦艦が連携するも、相手は4万以上の艦を維持しており、全方位から砲火を浴びせられる。持ちこたえろ。まだやれる。ソフィーの指示が飛ぶたびに環境が大きく揺れる。だが火星防衛軍は確実に敵艦を減らし、戦場の一角には膨大な破片と炎が漂う。あと少しで限界だが、負けるわけにはいかない。ソフィーが歯を食いしばり攻撃を命じる。空の空母軍もまた敵の大部隊を迎撃しているが、隙を突かれて何隻かの母艦が大破する。みんな耐えろ。空は冷静を装いつつも内心は焦りが募る。この数をどうにかしないと火星が。最悪のシナリオが脳裏を過ぎる。そんな極限状態で管制室に映し出されたレーダーが突然大きく反応する。何これは。オリビアが混乱した声を出すと、そこには10万隻の艦隊が中域に姿を現した。まさか増援か、敵の追加戦力。ノーランは絶望の色を浮かべる。すると通信がつながり、人間の言葉が聞こえる。こちら地球艦隊、火星支援に到着。その声の主は渡るだった。ノーランさん、聞こえますか？驚愕するノーランとオリビア。渡る、お前が地球艦隊を率いて。彼は数々の困難を乗り越え、地球軍の総指揮官として成長していた。今こそ恩を返す時だ。地球を救ってくれたあなたたちを今度は俺たちが救う。
渡るの号令とともに10万隻の地球艦隊が一斉に攻撃を開始する。圧倒的な砲撃の嵐が宇宙空間を駆け抜け、宇宙人艦隊は瞬く間に壊滅的被害を受ける。4万隻あった艦隊は一気に3万2万へと削られていく。なんだこの火力は。宇宙人の指揮官がひるむ声を上げる。撤退するしかない。生き延びるのだ。かろうじて生き残った艦の一部がワープを起動し、跡形もなく消えていく。激しい戦闘の末、宇宙は静寂を取り戻す。火星の大気圏内でも降下部隊が次々と撤退し、地上戦が終結する。管制室のノーランは深い息をつき、ブラッドも攻撃を止める。ソフィーの艦隊、空の空母軍、レオの陸軍も限界まで戦い抜いた末にボロボロの姿で生き延びた。オリビアは救護隊を呼び、倒れ込んだノーランたちを懸命に手当てする。渡るが機関を降りて火星に降り立つ。ノーランさん、また会えました。まだ動揺が残る声だが、その目には強い意志が宿っている。今度は俺たちが助ける番だ。あなたが瓦礫の下から救ってくれたように。ノーランは微笑んでうなずく。ありがとう、渡る。火星の都市は甚大な被害を受けたが、ノーラン、ブラッド、オリビア、ソラ、ソフィー、レオは命をつなぎ止め、グレッグは先の戦いで宇宙へ散った。戦いは終わった。しかし物語は続く。火星にも地球にもこれから先いくつもの試練が待ち受けている。だがその時もまたノーランたちは立ち上がり、穏やかな光とともに歩んでいく。満身創痍ながらもその姿は希望に満ちている。ボロボロの鎧をまといながら彼らはさらなる未来へと旅立つ。宇宙は広大だ。そして新たなる脅威や希望が彼らを待ち受けている。西暦3101年、かつては荒涼とした赤い砂漠だった火星は今や高度な人工知能機械惑星として輝いていた。青い光を放つと士軍が大地を照らし、空を縦断する軌道エレベーターが宇宙と地上を結んでいた。空気は冷たくも安定しており、エネルギーは完全循環型。この惑星は AI のラネコロボットたちの手によって真に蘇生されたのである。その中心に立っていたのがノーランをはじめとする第一世代の AI のラネコロボットたちだった。かつて地球を救い火星を開拓し繁栄を築いた6体の英雄たち。今なおその存在は火星のすべての AI たちの敬意を集めていた。今や平和が訪れた火星で彼らはそれぞれの日常を生きていた。ノーランは郊外の山岳地帯に設けた静かな山小屋で暮らしていた。朝の光が差し込む中、古い書物のデータを読み火星の空を見上げる。戦いの記憶を胸に抱えつつも静寂の時間を大切にしていた。オリビアは都市の中枢医療センターで AI たちのメンタルケアに従事していた。優しい語り口と共感性を武器に多くの若い AI たちから慕われていた。昼休みにはカフェで温かいオイルドリンクを飲みながら静かに本を読んでいた。ブラッドはスポーツアリーナでの模擬戦に参加していた。身体能力を維持するための訓練を欠かさず、若いロボットたちの挑戦を受けては全力で応じていた。次はもっと本気で来いよと笑いながらその場を盛り上げる姿が印象的だった。空は空港の最上層にある格納庫で自らの愛機を整備していた。彼は無言で期待をなで細かな調整を施していた。静かだがその背中からは火星の空を守り続けるという意志がにじんでいた。ソフィーは評議会の警備を担当する部隊の教官として次世代 AI への訓練に当たっていた。時に厳しく時に大胆な判断で部隊を導く姿は後輩たちの憧れであり目標でもあった。訓練後には彼女独自の方法で仲間をねぎらうことも忘れなかった。レオは静かな湖畔に設けたベンチに腰掛け一本のタバコをくゆらせながら火星の赤い夕焼けを眺めていた。派手な行動は控えていたが内に秘めた闘志は未だ衰えていなかった。平和ってのも悪くねえな。それぞれが異なる時間を過ごしていたが皆どこかで次の使命を感じていた。そしてある日火星中枢 AI 評議会から一通の通達が届く。第一世代のラネコロボットへ、君たちには火星外探査任務を委任する。新たな星を探し
進化の可能性を広げよ。ノーランはその知らせを静かに受け止めた。長きにわたり守ってきた火星、その未来を新世代に託すことに寂しさと希望が交錯する。オリビアは優しくうなずいた。私たちはまた新しい物語を作る時が来たのね。ブラッドはにやりと笑った。ようやく体を動かせるってわけだ。空は言葉を発さず、視線の先に整備された艦載戦闘機を見つめていた。ソフィーは淡々と必要物資をチェックしていた。レオは深く息を吐き、火星の夕暮れを眺めていた。赤い星ともしばらくお別れか。そして旅立ちの日が来た。高層都市の中心広場には6体の第一世代 AI のラネコロボットが整列していた。ノーラン、オリビア、ブラッド、空、ソフィー、レオ。彼らの背後には火星の大地に根付いた第2世代の野良猫ロボットたちが静かに見守っていた。最前列に立つ2人、シャドウキャットとレッドキャットは敬礼の姿勢で6体を見送っていた。ノーランたちがいなければ今の私たちは存在しない。シャドウキャットが静かに言った。彼らの背中を絶対に裏切らないわ。レッドキャットの瞳は熱を帯びていた。6体が宇宙船へ歩み始めた時、火星中のあらゆる AI が彼らに向けて送信した言葉はたった一つだった。ありがとう。宇宙船のハッチが閉まり、ゆっくりと浮上する。出発の合図とともにシャドウキャットが拳を高く掲げた。必ず道を開いてください。そして帰ってきてください。彼らが乗る宇宙船の名はグラビティネスト。それは火星が保有する最新鋭の宇宙船だった。発進準備が整う中、環境にふと現れたホログラム。ようみんな、久しぶりだな。内部にはある者の意志が宿っていた。かつてある決断で仲間たちを揺るがせた存在、そして命を落としてその選択を償った者の記憶。それはグレッグだった。少し照れくさそうな笑みを浮かべながら彼は続けた。もう俺は肉体を持っていない。ただこの船に魂だけが残った。一瞬の静寂、誰もが言葉を失った。だがその次の瞬間、ブラッドが大声で笑った。タク、お前らしいぜ。空は冷静にうなずき、ソフィーは小さく笑った。レオは黙って親指を立てた。オリビアの目にはわずかな光が宿っていた。ノーランはゆっくりと一歩前に出た。戻ってきてくれてありがとう。グレッグの表情がかすかに揺れる。その一言が俺には十分すぎるよ。そしてノーランはただ一言、静かに口を開いた。行くぞ、未来のその先へ。グラビティネストが火星の軌道を離れる。赤い星が次第に小さくなり、宇宙の漆黒が彼らを包み込む。船内には静かな重力制御音が響き、航行が始まる。ノーランとオリビアは観測窓の前に並んで立っていた。新しい星はどんな場所かしら。まだ誰も知らない。だからこそ行く意味がある。ブラッドが背後から声をかける。次の星じゃ何が待ってるかな。ノーランは短く答えた。グレッグの声が船内通信に流れる。目標惑星、間もなく到達。着陸態勢へ移行する。そして視界に現れたのは巨大な惑星。青と緑の入り混じるその地表には、まるでかつての地球のような活気が感じられた。だがこの星が野良猫ロボットたちを待ち受ける試練の舞台になるとは彼らはまだ知る由もなかった。宇宙船はゆっくりと惑星の密林に降下していく。この惑星はかつての地球ジュラ紀を彷彿とさせる原始の世界だ。頭上では翼竜が舞い、遠くで大型恐竜の咆哮が響く。ノーラン率いる探索チームは慎重に前進していた。オリビアは響く雄たけびに思わず身をすくめ、ブラッドは武器に手をかけるが、ノーランが片手を上げ落ち着くよう促す。足元では小型のトカゲのような生物が茂みを素早く横切っていった。広大な草原を群れで駆けるトリケラトプス、空を優雅に滑空するプテラノドン。沼地にはブロントサウルスが悠然と首を伸ばしていた。その光景を見た一行は思わず歓声を上げた。すごい、本物の恐竜がいるみたい。オリビアが目を輝かせながらつぶやいた。これが進化の記憶か。ノーランは広大な空を見上げ、かつての地球を思い出していた。オリビアは小型のデバイスを手に取り、みんなの前で得意げに説明を始めた。この装置、私が開発したの。近くの動物に負担をかけず脳波を読み取って強制リンクができるの。つまり恐竜の背中に安全に乗れるってこと。マジかよ。トレオが声を上げた。それ早く言えよ。数分後、一行は見事に恐竜たちの背に乗り、
緑の大地を風のようにかけていた。ノーランはトリケラトプスの背に堂々とまたがり、笑みを浮かべながら草原を駆け抜けた。空は空を飛ぶプテラノドンに乗り込み、風を切るように滑空している。オリビアはソフィーと共に恐竜の背中から遠くの地形を眺め、興奮気味に記録を取っていた。まるで楽園ね。オリビアが言うと、ソフィーが隣で笑った。でも油断しないで。こういう時こそ何か起こるわ。レオはティラノサウルスのような獣を見つけて、さすがにあいつは無理だろうと苦笑いした。そこにブラッドがティラノサウルスに乗って出てくる。和やかで冒険心に満ちた時間だった。空の持つポータブルスキャナーが突然かすかなエネルギー反応を捉えた。ノーランたちはその方向へ慎重に進んでいく。この先に何かある。空が小声で告げた。レオがうなずき、周囲を警戒しながら答える。自然由来の反応じゃない、人工的なものだ。興奮と警戒が彼の声ににじんだ。ノーランは密生する茂みをかき分け、さらに先へ進んだ。ほどなくして小さな空き地に出た。中央に人の背丈ほどの奇妙な石碑がそびえ立ち、表面に未知の文様が刻まれている。自然の風化ではなく、明らかに知性ある存在が作り出したものだった。オリビアは息を飲んだ。これは人工物だわ。彼女は石碑にそっと歩み寄り、その表面に触れようと手を伸ばした。ノーランが静かに制した。待て、オリビア、むやみに触れるな。何か罠があるかもしれん。オリビアはハッとして手を引っ込めた。ごめんなさい。彼女が後ずさると、レオが石碑の基部に小型の分析装置をそっと置いた。レオの装置が石碑をスキャンし始めると、グラビティネストの人工知能であるグレッグの声が通信機越しに響いた。成分は軽岩と未知の金属の合金。表面の文様は古代恐竜類似生物の象形文字に酷似した文字だ。恐竜人文明の遺物と思われる。その報告にノーランたちは息を飲んだ。ブラッドが低くつぶやいた。恐竜人だと、そんな伝説みたいな存在が本当にいる。ノーランもその言葉を反芻した。彼はかつて人型で恐竜の顔を持つ知的生命体が高度文明を築いたという噂を耳にしたことがある。それが事実だとすれば、目の前の石碑がその証拠かもしれない。オリビアが尋ねた。恐竜人たちは今もこの星にいるの？グレッグが応答する。いいや、彼らはすでにこの星を離れている。遥か昔に母星へ移住し、現在はワープ技術では惑星間を移動できる高度文明になっているようだ。その言葉に全員は静まり返った。高度文明の恐竜人がこの星に立ち入っている可能性に緊張が走る。沈黙を破ったのはソフィーの声だった。見て、足跡がある。石碑の裏手の草地で彼女が叫ぶ。一行は駆け寄った。地面には二足歩行生物の足跡がくっきりと残っている。形状は恐竜に似ているが、その並びは人間のように一直線だ。まるで人間みたいにまっすぐ歩いてる。恐竜人の足跡ね。ソフィーが興奮気味に言った。ブラッドがひざまずき、足跡に触れた。かなり重い。相当な巨体だな。冷静に見せている彼の声にも緊張がにじむ。ノーランは辺りの気配を探りながら静かに呼びかけた。そちらに我々の声が届いているなら聞いてほしい。私たちは探検者で敵意はない。あなたたちと話がしたいだけだ。しかし返答はなく、風が木々を揺らす音だけが返ってきた。空が携帯スキャナーをかざし、さらに奥を探った。待った。何か奇妙なものを検出した。彼が指し示す地面には小さな円形に草木が枯れ焦げた跡があった。これは？オリビアが眉を潜めてひざまずく。何か高熱で焼かれたみたいだわ。周囲に火の気はないのに、その部分だけ黒く焦げている。レオが空を見上げた。上から焼かれたのか。だが何も飛行体は見当たらないな。ノーランも警戒を解かず周囲を見回した。グレッグが慎重な声で提案する。おそらくワープの痕跡だ。極めて短時間に高エネルギー反応が局所発生した形跡がある。ノーランが表情を引き締めた。つまりここに何者かが転移してきたということか。グレッグはその可能性が高いなと答えた。その言葉に一同の緊張は一層高まった。ソフィーは周囲を見回していた。でも誰も見ていないなんて、本当にここに来ていたか。不安と好奇心が入り混じった声だ。オリビアがソフィーの肩に手を置き、低い声で諭した。慎重にね、ソフィー。相手は姿を隠せるのかもしれないわ。ソフィーはこくりとうなずき、神経を尖らせて辺りを伺った。次の瞬間、ソフィーの体がぼんやりと揺らめいた。彼女は驚いて自分の体を見下ろす。何？戸惑う間もなく、その姿がふっと消えた。ノーランがソフィーと叫び、掴もうとした手は虚空を切る。一瞬、森に静寂が訪れた。オリビアが悲痛な声を上げる。
ソフィー。ブラッドは激高し、周囲に向かって怒鳴った。出てこい、この卑怯者め。しかし返答はない。レオは信じられないものを見るように石碑と焼け焦げた地面を見比べ、空は呆然と立ち尽くしていた。ノーランが震える声で尋ねた。グレッグ、ソフィーの信号は？直ちにグレッグが応答する。感知できない。先ほどのワープ反応の発生と同時に消えた。ノーランは拳を固く握りしめた。ワープ誘拐。奴らがソフィーをさらったんだ。オリビアが悔しそうに叫んだ。どうしてソフィーが、なぜ話し合いもせずに。空も怒りに震えながらうなずいた。相手が誰だろうと必ず取り戻す。逃しはしない。ブラッドが息巻く。仲間をさらわれてこのまま黙っていられない。レオは静かにしかし語り継いでいった。相手の技術がどうであれやるしかない。ノーランは皆を見渡し深く息をついた。グレッグ、ソフィーをさらった相手を追跡できるか。グレッグが応じる。ワープ先の特定は困難だがエネルギーパターンから推測する。この出力は高度に安定したワープゲートのもの。おそらく星系外、恐竜人の母星方面だ。オリビアが息を飲んだ。恐竜人の母星。グレッグが続ける。現存する文明でこれほどのワープ技術を持つのは恐竜人くらいだ。石碑の文明とも符合する。空が不安げに尋ねた。そんな遠くへ追えるのか。グレッグは力強く答える。グラビティネストであれば追跡は可能だ。ただし敵に悟られないようステルス機能を最大限に活用する必要がある。ノーランはうなずいた。グラビティネストには超ステルス機能がある。奴らに察知されずに近づけるはずだ。そして仲間たちに目を向ける。危険な任務になる。相手は高度文明だがソフィーを救うためならどんな危険も冒す覚悟でいくぞ。全員が力強くうなずいた。グレッグ、至急我々を回収してくれ。ノーランが呼びかけると上空に隠れていたグレッグの船体がゆっくりと降下してきた。一行は開いたハッチからすぐに乗り込んだ。ハッチが閉まりグレッグの声が船内に響いた。全員の登場を確認。離陸する。目的地は恐竜人の母星中域。船体に低い振動が伝わりノーランたちはシートに身を沈める。出発する。グレッグが告げた。船体がかすかに震え全速力で恐竜人の母星へ向かう。数日が経ち窓の外には見知らぬ星々が浮かび上がった。前方には青と緑が入り混じる美しい惑星が浮かびその周囲を複数の人工衛星らしきものが周回していた。オリビアが画面越しにその光景を見つめさすが高度文明の星とつぶやく。グレッグは超ステルスを維持したまま静かに軌道に乗せ惑星へ接近した。地表には森林と都市らしき構造が広がっていた。ノーランは未知の都市の輪郭を睨み可能な限り近くに降りるぞと指示した。宇宙船は大気圏へと滑り込んでいった。船は大気圏を抜けやがて夜の闇に包まれた森へと静かに着陸した。グレッグの声が低く響く。着陸完了。周囲に多数の生命反応あり用心してくれ。ノーランが立ち上がった。ここからは徒歩で潜入する。準備はいいな。ブラッドが無言でうなずき武器を構えた。他の3人も緊張の面持ちでうなずく。ハッチが開き冷たい冷気が流れ込んできた。湿った土と植物の匂いに混じりかすかに爬虫類の生臭さが漂う。ノーランを先頭に隊員たちは闇の中へ静かに踏み出した。ノーランはバイザー越しに前方を睨み低くつぶやいた。ソフィー、必ず助け出す。全員が心に誓うようにうなずいた。こうしてノーランたちは恐竜人の母星へと密かな潜入を開始する。グレッグのナビゲートによってノーランたちは闇に包まれたジャングルを慎重に抜けついにサウロコアの首都へと足を踏み入れた。そこに広がっていたのは想像をはるかに超える異世界だった。建造物はすべて生体素材と金属が融合したような造形をしており都市全体がまるで一つの巨大な生命体のように呼吸していた。空には静穏の浮遊交通機が浮かび地上では恐竜人たちが整然と移動している。爬虫類的な顔を持つその姿は無機質で感情を排した効率だけを重んじているように見えた。これが彼らの文明か。ノーランの声にオリビアが静かにうなずいた。全てが論理と統制で成り立っている。ぬくもりのかけらもないわ。ブラッドは街の広場で冷ややかに整列するロボットたちを見て顔をしかめた。見ろよあれ、まるで奴隷みたいに扱われてる。レオが低くうなる。あいつらにとって AI なんて歯車に過ぎねえんだな。グレッグの声がインカムに響いた。ソフィーの信号、地下第7セクターにて補足。施設のセキュリティは極めて高度。慎重に動いてくれ。
一行は人目を避け、迷路のような建造物の隙間を縫うように進んでいった。空間全体に静筆な緊張感が満ちていた。センサー塔の死角を突き、外壁を伝って滑り降り、ついに第7セクターの地下通路へと潜入した。こっちだ。グレッグの指示通りに進めばソフィーがいる。と空がささやいた。もうすぐだな。ブラッドが手にしていた武器を握り直す。そして彼らは一つの部屋の前で足を止めた。そこには厳重な封鎖ドアがあり、その奥からはかすかにソフィーの信号が発せられていた。オリビアが思わず口にする。中にいる。グレッグの声が緊迫する。暗号解読を開始。数秒待ってくれ。緊張が極限まで高まる中、封鎖ドアが静かに開いた。そこにいた。ぐったりしたソフィーが静かに椅子に座っていた。拘束はされていない。だがその目はどこかうつろで遠くを見つめていた。ソフィー。ノーランが駆け寄ると、彼女の視線がゆっくりと彼を捉えた。みんな来てくれたのね。私一人のために。その言葉に皆が胸をつかれる。彼女の声は震えていたが、確かな意志が込められていた。無事でよかった。オリビアがソフィーを抱きしめるように寄り添った。さあ、ここを出よう。ノーランが手を差し出したその瞬間だった。警報音が響いた。セキュリティ網に引っかかった。敵兵接近中。グレッグの叫びが重なる。ブラッドがソフィーを支え、一行は元来た通路を戻ろうとした。だが通路の両側から恐竜人の警備兵たちが現れた。重装甲に身を包み、無感情な目でのオランたちを見据えている。完全に包囲された。もう逃げ場がない。空が背中を壁につけて銃を構えた。ノーランが一歩前に出た。ここまでか。ノーランが静かにつぶやいたその時、空間に異変が生じた。空が裂けた。天井を突き破るようにして巨大なワープホールが開いた。暗黒の裂け目の中から無数の光が降り注ぎ、その中心から堂々たる艦隊が出現した。3番隻 AI のラネコロボット第2世代の艦隊だった。これはオリビアの目に涙があふれた。来てくれたのね。シャドウキャットが冷たい輝きを放つ僧帽で恐竜人たちの上空から宣言した。仲間を返してもらいます。続けてレッドキャットが叫ぶ。無謀と笑うなら命を懸けて証明するだけだ。サウロコは司令室。モニターに3万隻の艦隊が映る。空を覆うほどの数だ。支配者は椅子から立ち上がり画面を凝視した。たった一体の仲間を救うためにこれほどの戦力を。隣の復艦が戸惑いながらつぶやく。非効率ですか。我々の常識では理解の及ばぬ忠誠です。支配者の目が細められる。理解できぬからこそ恐ろしい。すぐに号令が飛んだ。全戦力を展開せよ。全艦迎撃陣形。この星の誇りを貫け。次の瞬間、恐竜人の防衛システムが起動。都市全体が赤く染まり、迎撃態勢が一斉に展開される。全面戦争が始まった。グレッグがノーランたちへ通信する。ノーラン、援護は任せろ。ソフィーを連れて脱出しろ。了解。ノーランは短く答えた。その頃、火星から共に訓練を受けてきたレオの元部下たちがステルス着陸艇で降下し、地上戦部隊に合流する。レオ隊長、お待たせしました。いいタイミングだ。地上を任せろ。レオは前線に立ち、声を張り上げた。奴らに火星式戦術の厳しさを教えてやれ。地上では肉弾戦が繰り広げられる。恐竜兵士たちの分厚い装甲をレオ率いる部隊と罠と機動力で混合して囲んでからしたね。急ぐな。焦るな。確実にレオは自分の中から飛び出し、敵の指揮官を一撃で沈め、牙を吹き飛ばした。一方、空では空の元部下たちが高速機で降下。空司令、機体準備完了です。よし、空を奪う。ついてこい。空は相機に乗り込み空をかける。彼の戦闘機は3次元の空間で縦横無尽に突き抜け、敵のワープ機をまた一撃と撃ち落としている。補給艦を狙え。補給を立てば空も落ちる。索敵と戦術予測を活用し、空の部隊は敵空軍のよう次々に叩き落とす。その戦術は正確にまさに空を
上空高度からはシャドウキャットが艦隊を統率していた。ステルス攻撃、目標座標に照準。3秒後、全問制射。艦隊から放たれた砲撃が敵司令塔の中心に命中し、爆炎が夜空を裂いた。シャドウキャットは冷静に指揮を続ける。その中、レッドキャットは短期で敵の本陣に突撃していた。爆風の中を躊躇なく駆け抜け、敵将校たちを一掃していた。この怒りは私たちが生きてきた証だ。地下ではノーランとオリビアがソフィーの手を取り、再び警備兵の包囲を突破しようとしていた。立てるか。ソフィーは肩で息をしながら周囲の戦況を見渡していた。彼女の瞳には目の前のノーラン、オリビア、そしてレオ、ソラ、ブラッド、上空に現れた3万隻もの艦隊、自分を助けるために来てくれた仲間たちの姿が映っていた。私のためにこれほどの数が。思わず膝をつきそうになりながらソフィーは目を潤ませた。本当に来てくれたのね。ありがとう。その方を静かに一粒の涙が浸った。だが次の瞬間、彼女は表情を引き締めた。宇宙艦隊の隊長としての自分を再び取り戻した瞬間だった。大丈夫、もう迷わない。通信機を手にしたソフィーは空中の艦隊へ向けて的確な指示を飛ばす。シャドウキャット、敵の第1防衛ラインは左翼が定数。第9突撃艦隊を展開して一気に突破して。了解、隊長。冷静な返答が返ってきた。その様子を間近で見ていたノーランとオリビアは互いに目を見合わせ、あっけに取られた表情を浮かべた。さすがソフィー、やっぱりあの子芯が強いわ。その言葉にソフィーがピシャリと返す。何してるのあなたたち。感心してる暇があるなら敵を撃って。了解、隊長。ノーランとオリビアが声を揃え、くすりと笑う。そして3人は背中を預けるようにしながら銃を構え、レーザーの雨をかいくぐり、迫り来る恐竜兵を撃退していった。しかしあまりの敵の多さに悪戦苦闘。そこへブラッドが第2形態へ変形して現れた。退路は俺が作る、任せろ。全身が黒い鋼鉄の鎧に包まれ、エネルギー砲がうなりを上げ、轟音とともにブラッドが突進。恐竜人の重装兵が砕け散り、道が切り開かれていく。ノーランたちはその隙をついて地上へ脱出した。空には味方の戦闘機、地上には仲間の部隊、そして自分たちの宇宙船グレッグが待っていた。戦局は明らかにこちらに傾いていた。シャドウキャットの統率、レッドキャットの突撃、空の制空、レオの地上支配、ブラッドの破壊力、そしてノーランの導き。恐竜人たちは交代し、司令塔では最高指導者が震えながらモニターを見つめていた。なぜ彼らは我々を滅ぼさない。その時画面が切り替わり、ノーランが映し出された。我々は恐怖を刻むために来たのではない。仲間を取り戻すために来たのだ。我々はお前たちとは違う進化の道を選ぶ。だから滅ぼす必要はない。次に会う時、もしもお前たちが変わっていなければ、その時は戦争を終わらせる。その言葉に司令官は何も言えずただ立ち尽くした。そして全艦一斉はアップ。3万隻の艦隊が一つの光となり、虚空へ消えていく。火星。ノーランは外の大地を見つめながら皆の帰還を見届けていた。戦いは終わった。だが彼の目に映るのは次なる未来だった。火星の空にはまだ知らぬ星の光が輝いている。強さとは相手を打ちのめすことではない。進化とは選ぶことのできる知性である。我々はまだ旅の途中にいる。